は何をしますか？今日、広電で終点庭や広島城やピースアーチなどを見ます。楽しくて綺麗ですよ。私たちと一緒に広電へ歩いていきましょう。はい。どんな広電が乗りますか？たくさん広電があります。114の広電を乗ります。広電の切符はいくらですか？190円です。安いですね。そうですね。行きましょあそこに別のレストランがあります。食べたいですね。う。はい、そうですね。お好み焼きジュニアにあります。そうですね。好きです。私たちはここ。はい。はい、そうですね。寒くて雨ですね。そうですね。あそこにとても綺麗な桜があります。はい、可愛くて美しいですね。信じられない。ただいま。ただいま。あそこに可愛い神社があります。はい、とても美しいですね。そうですね。ありがとうございます。綺麗ですね。あそこに大田川駅があります。大田川駅は広島城に近いですか？はい、広島城に三つ木があります。この木は第二戦争の前からの木です。とても古くて有名ですね。それから第二戦争を過ぎ、広島城の地下の中に一番のラジオブロードキャストがありました。すごい。